ヤッホー、ウォーズマンチャンネルです。今日はね、10月後半なんですけど、とあるカニ釣り場にやってきました。で、僕の地域では10月に入るとね、もうほぼ一般区はね、もう禁業です。まあ、そういう時でもね、釣りができるっていうのは、こういうね、今回来させてもらったカニ釣り場で、こういうところはね、年中釣れるところもね、まあ多いと思います。僕の好みなんですけど、本当にね、もうそこに放して釣り堀でとかね、まあ、本当の池みたいなね、まあ、流れのないところで釣るっていうよりも、できたらね、まあこういう自然渓流っぽいところがねあって、そこで釣る方がね、僕の好みなんで、そういうところをね、まあちょっと探してました。で、ここの情報がね、あまりなかった。昨日ね、電話で聞くと、基本はね、こういう自然渓流でも何箇所かね、大きい溜まりがあってね、まあ、そこに放流して、そこでね、餌で釣るっていうのがね、一般的みたいです。放流なしでね、まあこういうところ釣り上がって釣れないこともないんですかって聞くと、ほぼね、釣れないけど、まあやるのは自由だ、みたいなね。で、そんなね、まあことを教えてもらったのと、毛針でね、まあ釣ってもいいかって聞くと、毛針でもね、いいんやけど、めちゃめちゃね、笑われて、餌でもね、放流してないところなんかほとんど釣れへんのに、毛針でね、もう釣れるかいなーっていうね、まあそういうことをね、あの電話なんですけど言われたんで、逆にね、まあ、ちょっと燃えてきて釣れないと言われた毛針でね、一匹釣ってやろうかなと思って、今日はねやってきました。なんとかね、釣れないと言われた毛針で一匹釣りたいんで、釣れたいですね。頑張ります。下流の方にはね、もう一切放流はしてないっていうことなんで、多分魚はいないと思いますよっていうね。まあそんなことだったんですけど、本当にね、魚はね、見えないですね。川は綺麗なんですけどね、全く魚は見えません。逆に燃えてくるわ。目標、一匹、大きさ問わず。さあ、行ってみよう。魚影は全くないのと、今時間がね、ちょうど12時前なんですよね。もう真っ昼間です。まあただちょっと曇ってるんでね、とあと釣れないんで人がほぼ入らないっていうことなんでね。逆にそこが魚がいたらね、チャンスかなとは思うんですけど、まずちょっとね、魚を見たいですけどね。本当に大量にね、魚がいっぱい釣れるのももちろん楽しいんですけどね、こういう釣れないっていう時にね、まあ、一匹釣るっていうのもね、本当にこういう特にゲーム性の高いね、まあ、ルアーとかフライとかテンカラとかのね、まあ、魅力の一つでもあるとは思うんですけど、絶対釣っちゃう。ちょっとね、一応水温測りましょうか。気温がね、18度ぐらいですね。水温14度ぐらいですね。まあ、全然いける水温です。水はね、本当に綺麗ですね。逆にね、気配バレバレって感じですね。なので、基本はね、流れのあるところ、狙いになると思います。餌でもね、やっぱり厳しいっていうのはかなり言われてたんで、相当のベテランじゃないとね、餌でも釣れへんっていうね。放流船と釣れへんっていうことは言われてたんですけど、増水とかねしてると多分ね、上で離されたやつが釣れなかった残りがね、結構落ちてくると思うんですけどね、いれば。電話ではね、絶対釣れへんって言われたんでね。確かに釣れない。お、出た、なんか出た。なんや、カームツカ出たなぁ。やっぱちょっと流れのあるところにはね、何かはいるみたいです。イワナもアマゴもね、一応いるみたいですね。まあ、当たりは出てくれたんでね、可能性はあります。絶対に。お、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 イワナや。おっしゃ、来た。イワナが出てきたぞ。来た来た来た、毛針。イワナ違うな。アマゴ。アマゴか。釣れました。結構いいサイズ。うわ、色が太すぎるな、これ。ね、ちょっと危ない。釣れました。釣れないって言われてもね、こうやったらね、やっぱり釣れることもあるんですね。この尻尾でも結構ピンピンですね。うん、やりました。お茶に見せようかな。22、3センチはありますね。まあ、釣れたらね、まあ、そこの流れ、ね、もういい流速です。で、ちょっと深みもあってね、結構魚が潜んでそうですよね。で、そこに落とすと、横ぐらいからね、ピーッとね、今の魚が出てきて、パクッとね、食べました。最初はイワナかなと思ったんですけど、アマゴでしたね。
やっぱりね、当然餌の方が釣れるでしょうけど、まだまだね、毛針でも釣れます。毛針も捨てたもんじゃないです。おっ、おっしゃ、なんか釣れた。おっしゃ、アマゴだ。釣れるやん。アマゴが多いんかな。これも毛針でね、パクッと食べてくれましたよ。全然釣れます。これもヒレピンピンですね。天然なのかな、これ天然っぽいですね。さっき釣れたのはね、そこなんですけど、今釣れたのはここのね、落ち込みの手前ですね。ちょうどね、その白輪のところから出てきました。釣れますね。アマゴも結構いますね。ていうかアマゴしか釣れないんですけどね。今さっき釣れたちょっとね、15、6センチのアマゴなんですけど、あんなちっちゃいアマゴは放流されないと思うんでね、しっかりある程度天然で循環をしてるんでしょうね、この川でもね。天然物もいるとは言われてたんで、間違いないと思います。なんで本当にね、まだまだ渓流釣りがしたい方はこういうね、場所、ロケーションも最高なんでね、いいですね。魚か木か分からんけど、めちゃくちゃでかいの魚やった。お、なんかいた。魚がいた。おお、魚や、あれ。お、でかい魚おる。あれ消えた。めちゃでかい。ここにね、岩陰にね、なんかいるんですけど、木かな、魚かなと思って落としてます。動きます。でかいぞ、あれ。ちょっとね、今結びが甘かったのか、毛針がね、多分魚くわえて切れてしまったと思うんですけどね、毛針が取れました。あそこのね、岩陰で、さっきそこに落としたら、あいつも動き出してね、その前にちっちゃいやつがね、ちょっと食って、多分そいつの口にね、毛針がかかって、針が取れたと思うんですけど、あれね、かすかに見えてるんですけど、あれ魚です。めっちゃでかいと思う。25、6センチ以上かもしれない。見えるかな。見えにくいんですけど、もうちょっとね、出てくるかわからないですけど。あー、逃げた。逃げた。あったな。バレたか。まさかの逃げたね。でも、いるね、でかいのは。めっちゃでかかった。見るぞ、魚かなり。あ、アマゴなんでね、やっぱり警戒心結構強いですね。ちょっとこの前のね、イワナの養魚所に行ったんですけど、お、うわ、出た。何これ。今ね、そこ落としたら岩陰からね、魚出て毛針をバクーって来ました。かからんかったけど、あれ多分言わないね。わあ、欲しいな、めちゃめちゃ追ってきた。楽しいぞ。おお、出た。あ、楽しいぞ、ここ。まだ距離は全然つってないんですけど、魚がね、結構いるかもしれないですね。めちゃめちゃ楽しい。今釣れなかったけどね、もう岩陰からね、岩だと思うんですけど、バッコー出てきてね、浅い石の上に毛針をね、流してたら、石の上がガーンってきましたね。いやー、結構楽しいな、ここ。あの出方してくれたらね、楽しいね。魚いたね。うわ、こいつらすごいな。今魚追ってたけどね、こいつらね、本当は野生と変わらないですね。見破りよった。毛針変えても来ないね。こいつら完全に天然やな、うん、確かに簡単じゃないね、ここは。それが楽しい。なんか管理釣り場のね、メイクが全く違うね。本当に原型が高い。ここもいいポイントやな。おっと、釣れた。おお、でかいでかい。
よいしょ、アマゴ釣れた。やっぱりいいポイントで釣れたな。釣れました、アマゴですね。3匹目はな、なんとか。天下郎舐めるな。よし、ヒレもピンピンですね。天然かもしれないですよね。本当にね、ここのアマゴめちゃめちゃね、警戒心強いです。本当にね、自然経由よりね警戒心強いぐらいですよね。やりました。今釣れたのはね、そこの石の奥のね、流れ込みがあって、ちょっと横のね、緩く流れてるポイント、水中でね、食ってましたね。本当にいいポイントなんで、で石がねあって、ちょっと段がね、ここ僕釣ってるところは下なんで、魚にねバレにくいんですよね。今でもね、21、2ぐらいですかね。イワナ釣りたいですけどね、イワナあんまりいないですね。目標はね、1匹釣ったんですけど、全然楽しいし、結構警戒心がね強いですけど、普通に釣れるんでね、めちゃめちゃ楽しい。自然経由と何にも変わらんで、結構ねこの場所も大きい石がねこうやっていっぱいあるんでね、本当に天からならではのね、本当にね、天からのラインは短いんですけど、それでもね、全然気配をバレずに下からね狙いますね。おったな。お、実はすごいわ、ね、今から水温がね下がる、魚が警戒しながらね毛針を食べる時の合わせっていうのはね、遅すぎてもね吐くんでね、特にアマゴやマメの場合は。イワナはね大丈夫ですね、お騒がせしてももう食わないですね。多分ね、ここの魚毛針変えてもあんまりね、もうすぐ食ってこないんでね。すごいね、今もね魚ね2回ぐらい出たんですけど、見切りおるね、一発目でも。なかなか警戒心強い。ただね、今もう本当に真っ昼間なんですよね。なんでちょっとね、次回は早朝に来ます。ちょっと待ってこよう。早朝とかね、夕方だとね、もうちょっと活性が上がると思うんでね。ちょっとこれ警戒心強すぎ。さすがに難しいって言われるのはわかるね。これ多分自然経由よりね、多分こいつら全然難しいと思います。おおお、でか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 、めっちゃでかいのいる。ちょっとペアリングしてたような感じだね。でかっ、尺超えてた今のおお、今ね、ちっちゃい魚を追っかけて、ペアリングなのかわからないですけどね、でかっ尺完全に超えてましたね、今の魚。ちょっと沈めて狙ってみよう。おるな、魚。怖いのが。40ぐらいあったん違うかな、今の。ちょっと、もうちょっとここ、頼ってもいいな。結構魚ね、意外といるんで。ただ、警戒心めちゃめちゃ強いんですけどね。魚はいるんで。おー、出た。あー、今の大きかったぞ、あいつ。結構でかかったぞ。お、あー、まだ食った。しまった。ナイス、でかい。ナイス、取ろう。ちょっとね、時間置きましょうか。2回食いに来たんでね、口から外れたんで、釣れるかわからないですけど、まあまあの方がいます。区域もあります。行ってみましょうか。約5分待ちました。よっしゃ、来た。よっしゃ、釣り寄った。まあまあでかいぞよいしょ。お、いいアマゴ。これも時間明け戦法が効きましたね。結構これね、区域あったんで、これはいい方ですね。24号あるんちゃうかな。これあんまりね、オレンジがね濃くもなく、普通ぐらいのね、いい感じです。やりました
釣れるぞ。ちょっとね、時間空けたらね、また食ってきましたね。で、今はもう本当にね、そこの流れのすぐ横、ね、この辺を流してたら2回ぐらいね、口を使ってくれたんですけど、ちょっとね、また時間空けて投げたら、見事ね、次はフッキングしました。イワナが来たぞ。ようやくイワナが出てくれましたね。イワナ、でも22センチぐらいですかね。でもヒレピンピンのかっこイワナですね。イワナゲット。ついにね、イワナが出てくれましたね。ここの方がね、イワナいそうなんですけどね、ここは誰もいなくて、で、そこのね、流れの少し奥のね、水が緩いところの水中で食ってきました、ね。ちょっと上に木があったんでね、横に合わせてね、うまくフッキングしましたね。やりました。もうぼちぼちね、レベルライン使おうかな。時期的に、冬はね、絶対にね、じっくり見られるんでね、ハイシーズンはね、反射的に食べるんでね、全然テーパーラインでもね、普通に釣れるんですけど、今からのね、シーズンはね、じっくり毛針を見てきよるんでね、なんで流す距離がね、若干長くなるんですよね。そういう意味ではね、より自然にね、流せるレベルラインの方がね、冬場とか絶対有利と思いますね。おっと、釣れた。ちっちゃい山子。バイバイ。よし、大きいの欲しいな。よっしゃ、釣れた。釣れた、釣れた、釣れた。まあまあね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。まあまあの釣れましたよ。お前ちょっと野生化してたんちゃう？お、太っとるな。20センチぐらいですかね。多分ね、綺麗なアマゴですね。今はね、そこ落ち込みが3箇所あるんですけど、一番端のね、そこの縄のところ、ここを沈めてたらね、水中で食ってました。おっと、釣れた。これはちっちゃい。でもアマゴですね。川持ちはそういえば釣れてないね。12、3センチ。バイバイ。こっちだ。まずまずやろ。よしと。15センチですね。かわいいアマゴ。うん、おっしゃ、来た。釣れた。よいしょ。釣れたぞ、粘って。綺麗なアマゴ。アマゴ多いな、ここ。でかでかでかい。よいしょ。でかちょっと今釣れると思ってなかったんでね、ふと瞬間取れてなかったですけど、でかうわでか、うん、これ25、6センチありますね。これはでかい。まあね、ここの浅いところにね、落としたら速攻取ってましたね。まさかね、釣れるとは思ってなかったんで、カメラがね、まだ動いてませんでした。それぐらい落とした瞬間。これは綺麗ですね。はい。今の時間は夕方の4時なんで、今日は昼からなんですけど、がっつり半日釣りました。今日もね、めちゃめちゃ楽しかったです。このカニ釣り場はね、ネットでそこまでね、自然のね、まあ、渓流の方の情報があまりなくて、
で餌釣りのね、まあ、情報はちょこちょこあったんですけど、毛針で釣っていいかとかね、まあ、そういうことをちょっと昨日ね電話で聞いたら、釣ってもいいんやけど餌釣りでもね、まあ、放流しなかったらもうほとんど釣れないですよっていうことでね、で毛針で釣りたいんですけどって言ったら、釣ってもいいけど毛針なんかもう全く釣れへんよっていうことでね、電話で言われたんで、逆にねちょっと僕はテンカロで燃えてきてね、まあ、釣ってもいいっていうことなんで、このカニ釣り場も僕の好きなね、まあ、こういう自然な川を一部区切ってカニ釣り場にね、まあ、されてるっていうこともあったんで、今日はねここでテンカロをしたんですけど、結構ね当たり出ました。絶対釣れへんぞって言われたんでね、一匹は釣ってやろうと思ったんですけど、結構ね釣れてくれました。で今日の釣果は、見てください、ね、放流はしてもらってないんですけど結構釣れました。毛針なんて全く釣れないって言われたんですけど、天からも飲めるなよっていうことですよね。ということで結構ね釣れました。今日はね昼からだったのと、まあ時期的にねペアリングしてる個体もいたので、まああまりね反応は良くなかったと思うんですけど、ちょっとねまた今度はね朝一から、ね、じっくりこの場所来たいなと思ってます。結構魚影も濃かったんで、もう全然ね楽しめると思うんで、またねちょっと来ようと思います。ということで今日もご視聴ありがとうございました。これからもご視聴よろしくお願いします。バイバーイ。釣れました。